今回ご紹介するアイテムはこちら、エレコムさんのですね、iPad mini の保護フィルムですね。ちょっとね、この間動画で上げたと思うんですけど、iPad mini 来たんで、ちょっとフィルムを貼っていきたいなと思います。前回ですかね、前回とかちょっと前にですね、MacBook Pro のフィルムの貼るのを上げたと思うんですけど、あれで大失敗しちゃいまして、ね、本当皆さんに笑われたと思う、笑われ者になったと思うんですけど、今回はちょっとそれがないように、ちょっと気をつけたいと思います。開封動画兼レビューをしていきたいと思います。はい、ここから開けたいと思いますね。あ、タイプがですね、これ、いろいろこういうフィルムって気をつけなきゃいけない点がありまして、まあ、貼り方に失敗する私が言うのも何なんですけど、ここにですね、iPad mini 3対応と、これをちゃんと見といた方がいいですね。やっぱり細かくモデルが違ってくるので、はい、これですね、出てきました。これですかね。さあ、また失敗したら嫌だなと思うんですけど、これはでも間違いないと思うんですけどね。多分この色がついてる方がシートですよ。でも絶対ね。もう間違いないでしょ。だってこのカーブついてますからね。はい。違うのか。そんなことはないでしょうしね。あ、そうです。もう間違いないですね。はい。これが、表面がこっちですよって書いてありますね。表、ちょっと、見づらいですかね。よいしょ。表面シート。書いてありますね。こっちですか。こっちが表だよって言ってるんですね。はい。では、貼っていきたいと思います。ちょっとですね、エアをかけて。で、こっちが表だよっつってますから。あ、なるほど、なるほど。これは分かりやすいですね。見えますかね。この真ん中にあるシートを貼るんですね。まずこれを剥がしましょう。あ、まずこっちの大きい方の方を剥がしますね。そして、これを貼っていきます。よいしょ。それで、今ちょっとエアが入っちゃったので、これをこういうやつを使ってちょっと書き出してみますね。なんかいろいろついちゃってますが、よいしょ。こういうの本当私苦手なんですよね。よいしょ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。そして表面シート。を外して、あ、OK ですね。じゃあちょっとここ大丈夫だからグリグリやっちゃいましょうか。まあ、気泡も使ってるとそのうち抜けてくると思うんですね。でも綺麗に貼れたと思います。じゃん。はい、いかがでしょうか。ね、ちょっと気泡がちょっと残っちゃってますが。よいしょ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。お、なくなった。よし、よし、よし。はい、綺麗に貼れました。
今回はうまくいきましたね。やりました。うまく貼れました。よかったです。で、今回使用したのがですね、このエルコムさんのこのシリーズにはですね、いろいろこのシリーズにはこういった、なんでしょうね、組み合わせがいろんなのありですね。で、私が選んだのはですね、エアーレスと光沢と指紋防止のやつです。はい。他にはですね、エアーレス光沢、エアーレス反射防止、エアーレス反射防止、指紋防止。それから、スムースタッチ反射防止、ブルーライトカット、気泡ゼロマットブラック、気泡ゼロマットホワイト、気泡ゼロ光沢ブラック、気泡ゼロ光沢ホワイトって結構いろんな種類があるんですね。全部で2、4、6、あと10個の組み合わせがあるんです。私が選んだのはエアーレス光沢指紋防止です。はい。やっぱ iPad は、ね、指で触ることが多いので、指紋防止が一番重要ですかね。あと、これ貼り直しが可能なんで、エアーレスですかね。ただこれ、ね、ずるいのがね、気泡のサイズによっては消えない場合もありますってこと書いたんですね。ちょっと今気づいたんです。見えますかね？ここに。ちっちゃく書いてあるんですね。ちょっと待ってください。見えますかね？気泡の、ここですね。気泡のサイズによって消えない場合もありますね。あ、そりゃそうなんですけど、もうちょっとこれ大きく書いてほしいかなと思いますね。はい。現時点で撮影してるのがですね、12月、あ、2014年の12月の22日なんですけども、はい。この時点で Amazon さんで1322円ですね。とてもお買い求めやすい値段だと思います。概要欄の方に商品リンク入れときますので、ご興味のある方はご覧になってみてはいかがでしょうか。はい。今回は iPad mini の保護フィルムの実際、開封動画と貼ってみた動画でしたね。今回うまく貼れました。別になんかこう、触り心地が変だとか、なんかそういうのはないですね。はい。綺麗、スムーズだと思います。問題ないですね。なんかトラブルがあったらまた、その時で動画にして、お見せできればなと思います。あと、この辺にですね、すいません、いつも間違えちゃうんです。私のアイコンがあると思うんですけど、よかったら、チャンネル登録の方ぜひぜひよろしくお願いします。動画の内容がよかったらグッドボタンの方もよろしくお願いいたします。はい、今回は以上です。